こんにちは、ミスログです。昨日早速新しく上映開始されたキングダムの実写版2見てきました。いや、アクションシーンもそうなんですけど、今回のがアニメーションのクオリティもすごい上がっていて、もう全体的な迫力がすごかったので、ぜひ皆さんも映画館に足を運んでいただければと思います。でちなみに最後のエンディングの、今日も曲終わる最後まで会場に残っていった方がいいかなと今回は思うので、参考にしてみてください。では早速本題に入っていきたいと思います。今回の動画は電子書籍とあと紙の本どっちがいいかって迷っている方向けに、それぞれの特徴とあとおすすめの端末について紹介していく動画になっています。まず皆さんは本とかあと雑誌あと漫画とか、紙か電子書籍かどっちで読まれることが多いですか？最近は Kindle タブレットとかも質が上がっていたりとか、あとはスマホの漫画アプリも機能が充実してきていて、漫画をスマホで見るっていう方も増えているかと思います。で、漫画以外にも小説とかあと実用書をスマホとかタブレットで見るっていう方も増えてきていると思うんですけど、紙の本かこういったタブレットどっちがいいのって迷ってる人も多いんじゃないでしょうか。そこで今回は目的とかジャンルによってどっちがおすすめかという視点で、それぞれの特徴について話していこうと思うので、使い分けしたいけどどう使い分けたらいいか悩んでるっていう方にもぜひ参考にしてみていただければと思います。最近はミニマリスト気質な人も増えてきていて、持ち歩くアイテムも少なくしたいという人も多いと思います。で、物を持ち歩きたくないとか増やしたくないという人はやっぱり電子書籍の方がおすすめです。電子書籍だとどれだけ漫画とか書籍を買っても端末の中にデータとして保管されるだけなので、物理的に物が増えないというのはやっぱり大きいですよね。で、紙の本だと保管しておくための本棚が必要だったり、本棚に戻さないままにして部屋が散らかってしまうっていうこともあるので、掃除も大変になるっていう点と、あと管理コストが増えるっていう原因にもなります。あと電子書籍のメリットとして、端末を持ち歩けば外出先でいつでも読みたい本を読めるっていう点があります。端末に買った漫画とか書籍をダウンロードしておけば、インターネットがつながらない環境でも本を読むことができますし、と買った本が全て一つの端末に入っているので、いつでも読みたい本を読むことができます。こういった紙の本だとどうしても持ち歩ける本数とかサイズに限界があるんですけど、電子書籍だったら物理的な問題も解決できるので、移動中に漫画読んだりとか、あと書籍や雑誌を読みたいっていう人は電子書籍がおすすめだったりします。続いて紙の本については、何といっても紙の質感だったりとか物理的な所有欲を満たしてくれるっていう点が大きいですよね。特にカバーの表紙がおしゃれで気に入ってる本って、部屋に飾っておきたくもなるし、本棚にお気に入りの本を並べるっていうだけでも満足感を感じるんじゃないかなと思ってます。外に本を持ち歩くときは表紙が汚れるのが嫌なので、カバーをこうやってつけて持ち歩くことが多いんですけど、気に入ってる本はできればこういったカバーなしで持ち歩きたいですよね。あと紙の本のメリットとして、本の内容に集中できるっていう点が大きいと思います。タブレットとかで読む場合、本を読む以外の使い方もできてしまうので、他事を考えてしまったりとか、通知音が気になって本の内容に集中できないという状態になることが紙の本に比べて多くなります。iPad とか iPhone で漫画とか雑誌小説を読んでる人は、特に通知が邪魔をしてくるっていうことも多いと思います。読んでる時に画面の上に通知が届くとどうしても集中できなくなるので、タブレットで読む人は事前に通知設定をオフにしておいた方がいいと思います。 Kindle Paper White みたいな電子書籍専用のタブレットとかを使えば、比較的通知のこととかも気になることは少ないとは思うんですけど、今目の前で読んでる本以外にも端末に保存されている別の本にいつでも切り替えることができてしまうので、目の前の方に集中するという点ではやっぱりこういった紙の本の方が集中はしやすくていいんじゃないかなと思います。続いては電子書籍を使う場合におすすめの端末について何点かご紹介していこうと思います。電子書籍リーダーみたいな専門機もあれば、タブレットとか iPad みたいな別の用途でも使えるものまで、結構端末の種類は様々なものありますので、何点かご紹介して終わりにしようと思います。
まず一つ目は Amazon が出している Kindle Paper White ですね。Kindle シリーズのスタンダードモデルで、 Kindle ストアで購入した電子書籍を閲覧することができます。で、水深2メートルまでの真水で最大60分、で水深25センチまでの海水だと最大3分まで耐えられるっていう IPX8 等級の防水性能を搭載しているのが特徴で、お風呂とかあと水辺のキャンプとかに持って行っても使えるっていうものになってます。キャンプとか好きって方にはこの Kindle Paper White おすすめですね。あの画面には e-ink スクリーンっていうマット仕様の電子ペーパーが採用されてて、こう紙の本みたいな読みやすさを実現しているっていうのも特徴になります。画面の色味も調整できるので、好みの明るさに調整できるっていう点から、こう集中して読書ができるっていうところも魅力になります。続いては楽天が出しているコボークレア HD ですね。で、画面サイズがこちら6インチと小型になっているので、旅行とかあと通勤中や通学中など持ち運びしたいっていう方にはこちらのコボーの端末は適していると思います。ディスプレイもかなりの高解像度になっていて、細かい部分まで綺麗に写してくれるので、こう文字が詰まっている漫画とかを読むのにも適した端末になっていると思います。高速ページめくり機能もついているので、こう流し読みしたい場合とかページを一気に飛ばしたいっていう場合でも紙の本と同じようなページめくりの動作が可能になっているので、さーっと本読み回したいよっていう方にはこちらのコボも候補にしていただければと思います。で、今紹介した Kindle とコボについては電子書籍リーダーといって、こう電子書籍を読むこと専用の端末になっています。で、 Kindle は Amazon が出している製品なので、基本的には Amazon の Kindle ストアで購入した Kindle 本しか読むことはできないです。で、楽天コボもその名の通り、楽天の楽天ブックスっていう、あの楽天の電子書籍サイトのところで買った本しか読むことができない仕様になっているはずなので、こう Amazon ユーザーだったら Kindle を使って、で楽天ユーザーだったらコボを使うっていう風にするのが一番安牌かなと思います。最後に僕が使っている端末をご紹介しようと思います。僕が使っているのはこちらの iPad Air 2になります。で、かなり古いモデルなんですけど、この Kindle アプリとかあと D マガジンみたいな電子書籍アプリもほとんどこちらの端末で読むことができて、あと読書の他にも、まあ、カレンダーとかいろんな他の機能も使えるので汎用性が高いっていう点で、僕はこの iPad を使って電子書籍を読むようにしています。で、通知については、もう事前に通知アプリ、通知の設定を全部オフにしておけばこっちに入ってくることもなくて気になることもないので、すでにこう、まあ、スマホだったりとか iPad とか何らかのタブレットを持っている方だったら、新しくこう端末を購入するよりも今手元にあるものを使って電子書籍を読めばいいかなと僕個人的には思います。ちなみに最近は電車の移動中とか手元に iPad がない時はこの iPhone で電子書籍を読むことが多いです。画面が小さいので雑誌とか漫画みたいな画面サイズが決まっているものは読まないんですけど、小説とか書籍みたいな文字サイズを変更できるものは iPhone で読みやすいサイズに変えて読めばそこまで読みにくいっていうこともないですね。家とかカフェなども居座れる状態の時だったらこう iPad を使うっていうことが多いですけど、読みたい時に読めるのが電子書籍の最大の特徴なので、スマホでも見れるようにしておくとこう読書のスピードも上がるし、すでに持っている端末を流用できるので、どの端末で読もうか迷っているっていう方はまず手元にあるスマホからこう読みやすさとかをいろいろ試してみるといいかなと思います。はい、ということで電子書籍と紙の本それぞれの特徴について説明してきましたが、いかがだったでしょうか。紹介した端末については、あの概要欄の方にリンク等を記載してますので、気になった方はぜひ概要欄確認してみてください。で、もっとこんなところを教えてほしいとか、この端末どうですかみたいな気になった点あれば、ぜひコメント欄からいただけると嬉しいです。で、動画がいいなと思った方や参考になった方はぜひいいねやチャンネル登録よろしくお願いします。ではまたお会いしましょう。ミスログでした。バイバイ。